韓国ソウル地下鉄文礼駅。着いた文礼ってなかなか来えへんけど久々に来た気がする。あれまだ雨降ってんのかいな。しゃあない。さて今日行くところはこっちやな。じゃあちょっと今日は傘を広げて向かうで。地図的にはこっちに入っていくんやけど、あら公園、その名も文礼近隣公園。近隣ってそのままやん。駅の目の前にある結構広めな公園。近隣公園やからやっぱり近隣住民の方がよく利用してんやろな。ほら韓国の公園言うたらやっぱり運動器具とか置いてあるやん。一生懸命運動されてる。ほらやっぱり。じゃあ俺はその隣にあるこれに乗ってみよう。これよく見るやつやん。ハヌル国旗。そんな名前やったん。空を歩くんか。スカイウォーキング。足動かしすぎては傘に当たってる。もうちょっと上昇や。気分よく空を歩いてたら向こうの島に何かが見える。あれ何？あれもやりたい。形はだいぶ似てんねんけど、こっちは달리기。歩くんじゃなくて走って空に向かうってことか。こういうことかな。お、進み出した。走って空に向かうで。スピード的にはさっきと似たような感じやけど、気持ちだけはもう成層圏抜けてるで。ちょっと待って。なんか勝手に足が動く。バックしてへん？ちょっと止まれへんねんけど、これさっきまで下に見えてた雲が上に見える。はい、一人で盛大にコントさせていただいたけれども、ほんまに足が痛い。さすが運動器具。こんなことしてる場合ちゃうねん。はよ行くで。公園を抜けた先は、うわ、そうか、そういう時期か。綺麗にバラが咲いてる。ちょうど今ぐらいの時期がバラの時期やもんな。つぼみもあるし、これからもっと咲くんやろな。こうやってバラ見て思い出した。ちょうど1年前のこの時期、このチャンネルで今日と同じ料理食べに行ったんや。博士がおる店やってんけど、あの時もバラ見て雨にめちゃくちゃ打たれた。雨、バラ、コケコッコ。コケ！ハヌル国旗。ってことはこの料理撮影しに行くの1年ぶりってこと？俺の真似して自転車もハヌル国旗。てかなんでこんなんなってんの？自転車干してる？まあいっか。行くで。着いた。早くもっこしハヌル殺そうはそよ。お店の名前はマヌルトンダ。ハヌルじゃなかった。ガス、クラウド、ケリーまで。こんな雨の日にはチキンとメッチュ最高や。入店です。こちらのメニュー、メインはさすがにお店の名前にもなってるマヌルトンダ。他にはフライドだったりヤンニョムチキンが置いてあったりする。またサイドメニューもかなり多い。大人数で一杯やるときも楽しめる感じ。入った途端社長に日本語メニューも渡された。社長曰く日本のお客さんも結構来るらしい。てかまだ一言も喋ってるのになんで日本人ってバレたんや。じゃあとりあえず俺は注文していく。원조 마늘 돈닭 하나랑요. 예. 그리고 그 샘맥주 하나 500 하나만 주세요. 그거 500 하나요? 네. 네, 알겠습니다. 카스예요? 카스도 있고 켈리도 있고 두 가지예요. 그럼 켈리로 주세요. 예. 네. 久々にデンマーク行きのチケット取ってもらう。ソウルからコペンハーゲンへ行くぞ。考えてみればケリーの鮮メクチュあんまり飲んだことないな。北コペンハーゲン。ずっしりとのしかかる重さと見ただけでわかるこのキンキンに冷えた感じ。とりあえず生ビール一杯。腕は角度をつけ息が続く限り飲んでいく。雨打たれ地に足つけろと諭すバラ。ありがとうございます。もうこれだけで涙目。シュワシュワ感がたまらん。あかん、やっぱり一杯目が一番うまい。続けていってまう。空走ったから言うてここで走り出したらあかん。落ち着け俺。まず出してくれた基本のおかずはキャベツのサラダ、チキンム以上。こういうシンプルさがチキン屋さんって感じするよね。まずはこのキャベツのサラダにフォークをざっくり。そのままキャベツに大きくかぶりつく。少し出てても関係ない。押し込めばほら元通り。ケチャップとマヨネーズのなんともシンプルな味だから俺はシンプルにジョッキを掲げる。口を潤してたら向こうの方からシンプルではないものが見える。ハヌルトンダ。こんもり温
暖かくなっても雪解けはしないチキンの山。遠くの間から双眼鏡のように覗いてみる。この行動はあまり意味がなかった。ってことでこれはもう一本必要やな。両手にトライデントを装備。ニンニクジャングルに入り込む。まずは先にジャングルに入っていたチキンは昔ながらのチキンというような衣が薄いチキン。衣の分厚いやつよりこういうチキン俺は大好きやで。社長がおっしゃるには鶏肉を食べやすいようにちっちゃく切り、その上にニンニクを乗せて食べるといいと。おっしゃる通りにさせていただきます。油の匂いとニンニクの匂いでたまらん。ニンニクを集め肉の上に乗せていく。まだまだもう一往復。こんなもんでええやろ。慎重に持ち上げる。上半分はニンニク、下半分はチキン。それを一口。雲のように覆いかぶさるニンニクは雨を降らすのではなく飛んでいかないように守ってくれている。しっとりとした肉、パサパサとしたチキンに優しく入ってくるニンニクの味。あれ、思ってたんとちょっとちゃうかった。意味で裏切られる。ニンニクが甘い。甘いっていうのは砂糖とかの甘さではなく、ニンニクから辛さを取った時の甘み。でも口の中にはしっかりとニンニクの風味は残る。最高。口に残る少しの油を十分すぎる量のビールで流し込んでいく。これが正義。ちょっとニンニクだけ食べてみよう。一気に食べたいがために何回もすくうがほとんど量は変わってない。ここの店が有名なのはこのニンニクやからな。パクリ。刺激的では全くなく、ニンニクソースっていう感じやけど、しっかりとしたニンニクの粒の食感もある。ほんのりとしたこの甘さ。チキンには欠かせないこの大根。一噛みして平常心を取り戻す。まだまだ装備中のトライデント。やっぱりこのしっかりとした肉の部分に柔らかいニンニクを意味もなく両手で乗せていく。もう一ニンニク。チキンはこんな真剣な表情で食べるものではない。ただニンニクを乗せるときはこんな真剣な顔になってしまう。口までの道も真剣そのもの。落ちる前にそのままパクリ。一部のニンニクは元の家に戻る。右左右、一粒も残さない流れでキャベツもざっくり。最近マジでキャベツ高いから慎重に。今のでオーベゴンぐらいいったんちゃうか。大きく一口で食べ、落ちたオーベゴンを拾いに行く。美しい流れ。そしてそんな美しい流れに終止符を打つデンマークへの旅。いやー、ケリーの生ビールうまかったな。いやでもまだ料理結構残ってんねんな。次何飲もうかなと思ってたら、ビンビン視線を感じます。見られた、いやーんじゃないのよ。めっちゃ見てくれや。 500하나만 주시고요. 그리고 진로 하나 주세요. ほら頼んだね。ウィンク。でもお酒なくても口は止まらんから、ニンニクを乗せて手づかみでいく。やっぱり足の部分は手で掴んでガブリといかなあかん。ビールまだかな。骨についてる肉もそぎ落とす。軟骨までも噛みちぎる。ビールまだかな。これを食べ終わると同時に出してくれる社長のセンス。デンマークもう一往復。ずっとパリで経由してんのかと思ったで。またキンキンに冷えたビールを一口。今回はちょっと慎重にいかなあかん。ガマちゃん頼んだ意味わかりますよね。はい、今日はチキンやからビールにしようと思ってたのに、ガマちゃんの誘惑に負けて頼んでもうたやないか。ぐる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 。視聴者さんの中には今日はガマちゃんの出番ないんちゃうかっていうのを裏切ってやったぜローリング。まずは少しグラスでソメットはあるけどジョッキであんまないからな。この辺は好みになるけどね。俺の愛情プラスでもう笑ってもうてるやん。ってことでお箸もないしな。この装備中のトライデントで混ぜていく。感じってことでいっぱい生ビール飲むように飲んだらあかんで。すぐ行ってまうで。生ビールの時にはなかった喉への少しの引っかかり。やんって思ってたら、何これ。社長がサービスで出してくれた。ちょっとこちわさび有名になってきてんちゃうの。申し訳ないわ。すぐ食べるけど。いや実はここだけの話、社長には申し訳ないねんけど、俺これ頼もう思ってたんよ。俺とガマちゃん並みに心通じ合ってるやん。2粒ゲット。チキンと同じく半分以上はニンニク。そして一口。チキンの上に乗っかってるニンニクは同じやけど、砂肝はこの歯ごたえがええ。これは伸びるで。手が
砂肝の前で韓国とデンマークの間に挟まれる俺。つまみやこれは。やはりこの店のシグニチャーはこのニンニク。でもやっぱりニンニクって匂いが出るからニンニクを避ける人も結構多い気がする。特に日本から遊びに来られた人の中でも結構ニンニク食べない人も多いけど、ここのニンニクは全く匂いがないってわけじゃないけどまろやかな感じで作ってらっしゃるからそこまで匂いが残る感じもしなかった。生のニンニクとか大量に食べると自分のニンニクの匂いで起きてまうからね。社長がおっしゃるには1日に 3,4 組は必ず日本のお客さんが来るらしい。ニンニク好きな人多いからね。もう一本残ってた足の部分、ここにも当たり前のようにしっかりとニンニクを乗せていく。やっぱりチキンの衣が分厚くないからパクパクといける。ちょうど口の形に収まった鶏の足、肉の部分を奥歯前歯を使って削ぎ落としていく。そして足りなくなったらニンニクも個別に口に入れてやり、ずっと離すことのない鶏の骨をしゃぶる。ここで染め、ちょっと追加、もうちょっとだけ。もうやめとこ、ちょっと入れすぎた。混ぜたら平均化されるから大丈夫や。誰も納得しない理論の持ち主である。このサービスでいただいた砂肝も素揚げやからか衣もなくサクッと入る。なぜか食べるときは力いっぱい。この硬さで顎に余韻が残る感じもまた鼻から抜けるニンニクの香り。そろそろチキンもこれだけになってもうた。ニンニクをしっかり乗せてあげる。やはり最後は手でかぶりつく。右手でもコケコッコ、左手でもコケコッコ。食べてる俺もコケコッコ。鶏年やからね、何回も言うけど。最後の最後まで鶏肉から出てくるジューシーさと香ばしいニンニクの風味でチキンを平らげていく。余韻は短い方がより強く残る。ということでビールで流し込む。と言ってもまだ酒残ってんねんな。なんかもうサービスばっかりもろで悪いからもう一品。ハンチハヌマンですよ。その間にチキンに残ったニンニクを砂肝の方にお引っ越し、お口の方にもお引っ越し、ハンチを迎える準備はできました。左受けよ。来た。もう武器はいらん。最終的に残るのはこの手。線が入っている部分からヤリイカをちぎり切っていく。早く口に入れたいのを我慢してとりあえずはちぎっていく。綺麗に切れていく。もう気持ちいいわこういうの。結局我慢できずにマヨネーズとコチュジャンにつけてしまう。もうだって匂いがもうパクリ。歯応え。残ってる部分も急いでちぎる。俺ここ好きやね。ゲソの部分、奥歯でしっかりと硬さを認識した後ちぎる。一仕事終えたみたいな表情をする男。そろそろあったかくもなってきて、こういうのかじりながら外で一杯したいよな。一緒に出してくれたピーナッツ、一気にこんな掴むとは思ってなかったけど、取ったら返すなんてありえへん。一粒残さず口に入れる。サービスで出してくれた砂肝もニンニクの中でかくれんぼ。これは絶対うまいはず。フォークで刺して持ち上げ、成立しないかくれんぼ。結局こうやってね、フォークでのしてね、それで十分。口に入ってしまえば一緒やねんから。店に来るときは足の運動、ここに来てからは顎の運動を怠らない。ヤリイカにもこのニンニクの風味を加えてあげる。これはマヨネーズとコチュジャンで食べた方が美味しかったわ。さて、このジョッキ染めもそろそろ終わりに近づいてきた。一滴たりとも残さない。手は再びヤリイカ。やっぱりこれにはマヨネーズとコチュジャンがよく合う。少し厚めのヤリイカを奥歯で挟んでシャキン。もう一度シャキン。この硬さがヤリイカの醍醐味よな。こうなると欲しくなるのが酒やねんけど、お酒全部飲んでもうだからな。ってことでここで最後の一杯とさせていただきます。やっぱ染め飲むとね、お腹が膨れるから2杯も飲んでもうたしな。1リットルやで。ってことで本日マヌルトンダックを食べながらの最後の一杯。最後はガマちゃん。ちぎっておいた最後のヤリイカ。そう、ヤリイカは全部で2杯分入ってる。だからお皿の上にはもう1杯分残ってる。そう、それとガマちゃんも残ってる。キャップをしっかり閉めてあげ、店を後にする。
雲霊駅にあるニンニクがたっぷり乗ったとんだくのお店。店頭に書いてあるニンニクは俺の味方っていうか1970年からやったの老舗やん。やっぱりチキンにはビール、そして今日はガマちゃんも入れて俺はもう大満足や。でもだいぶ雨止んできたんちゃうかな。ここも濡れてへんし、ちょっと座って内ポケットからじゃじゃーん、袋までいただいて持って帰ってきた。くんくん、この匂いよ。ちょっとちぎってあげて。ソースないけどこのままでも全然うまいからな。しっかりとヤリイカの歯ごたえを感じた後、反対側の内ポケットからはガマちゃん。さっきちょっと言ってたやん、あったかくなってきたら外でこういうのでいっぱいやりたいって。だからといってビンゴと言ったらあかんわ、通報されるでそのうち。だから一杯だけで我慢する。今日は家帰ってこのヤリイカでもう一杯やり直すかと思いながら、本日の食物語はこれでおしまい。チャイモゴスミだー。